ティのそれなんなのさ。始まりました、はい、さあ皆さんこんにちは。こんにちは。長崎の TikTok ライバーサッティです。よろしくお願いします。わさあ、そういうわけで本日もねやってまいりました、ライブ配信を始めて4年経ちまして、全国のいろんな方に出会ったんですけども、この番組では、私の周りのとっても素敵な方をゲストにお呼びして、そして、どんどん応援していこうと、そういう番組でございます。はい、本日のゲストはですね、あ、その前にかな、これかな、ピ、あ、これ私ですね。はい、というわけで応援させていただきます。わーピッ、よいしょ。あ、これももう飛ばしていいですね。いいかな。ライブコマースから投げ銭型のライブ配信まで、ライブ配信のことはさっきにお任せということでですね、今日も後ほどライブ配信の話を、やっていきたいと思います。はい、というわけでさあ、やってまいりました。本日のゲストはですね、私の18歳からの友達同級生であります、自分ブランドプロデュースノーティスの小山宏美さんです。よろしくお願いします。お願いします。私はいつも18歳の時からひろちゃんと呼び続けてるので、はい、今日もひろちゃんという感じでいつもの通り進めていきたいと思います。はい、じゃあちょっと改めまして、ひろちゃんの方から、はい、自己紹介をよろしくお願いします。はい、私はですね、サッティの専門学校時代の同級生です。うんうん、2人ともね、大分の専門学校で作業療法士っていうね、資格を取るのに一緒の学校でね、そうそう通ってました。うん、今はですね、私はもう元々病院とか福祉施設で働いてたんですけど、福祉施設とかじゃですね、やりたい治療ができないってことで、アロマテラピーのサロンをですね、最初立ち上げました。で、コロナもあってですね、あと手も痛めちゃって、でその時やってたウェブ集客とかがですね、人様のお手伝いをするようになってきて、でも今それをお仕事にしている形です。それと今はですね、ちょっと暇な時間ができちゃってですね。でたまたまそのライブ配信をですね、する形で、サッティにね、いろいろ教えてもらいながらやってる形です。よろしくお願いします。さあ、私たち の, 出会いなんですけども、はい、さっきも話にね、ありましたけど、18歳の時にリハビリの専門学校で、同級生でね、そこから仲良くさせてもらってるんですけど、これ懐かしい。これは多分19歳ぐらいの時かな。研修旅行があって、いわゆる修学旅行だよね。修学旅行で神戸かどこかのフェリー乗り場で撮った写真で、可愛いですね。懐かしいですね。懐かしいですね。秘蔵写真ね。秘蔵写真。そうそう、当時学生の時からすごく仲良く、してたんだけども、卒業してからの方がますます仲が良くなって、もうすぐ卒業して、何しようまさかこんな風に ね長く続いて一緒にこうライブ配信したり、番組に出ていただくような関係になるとは本当にね思ってなくて、最近はライバー仲間としてもう本当に毎日ね、はい、お互いの枠を行き来したり、やってますね。今日はね、そんなひろちゃんのライブ配信の話なんかも、聞いていきたいと思います。さあ、というわけでですね、次ピッ、よし。さあ、私が思うひろちゃんの魅力ということで、今17ライブでね、ライブ配信をしてるんですけども、もともとはどちらかというと私のイメージでは裏方のイメージ。すごくなんか知的で、いろんな、なんていうかな、器用で、人を盛り上げるのが上手だったり、企画を立てたりとか、そういうふうなイメージがあるんだけども、ちょっとどういうことをこれまでやってきたか、マルチな才能の持ち主、プロデューサー気質っていうことでね、書かせてもらったんですが、どんなことをこれまでやってきたかとか。そうですね、一緒にね、サティとね、アロマの仕事をしてたこともあったし、その時にサティにね、私は福岡に住んでるんですけど、エアロビー先生でね、来てもらった時に一緒にイベントをですね、立ち上げたりとか、したね。
そうね、それあの後でね、うん、この後で写真があの出たりもしますけど、うんうんうん、まあ、そのエアロビクスの話は、うん、月に1回だったかな、うんうん、私が長崎から福岡まで出向いて糸島の体育館で、そう、ね、夏メロエアロっていうね、これかな、それね、こっちの写真ですねこれ懐かしい、懐かしい、これクリスマスの時期だったんで、はい、ね、サンタクロースのね、うんうん、コスプレをして、やりましたけども、ね、うん、そう、夏メロやろは考えたの私、そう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 、まあ、もともと私も夏メロが好きで、うんうん、実際それをエアロビクスの音楽として使ってたんだけども、うんうん、まあ、それをこうタイトルにしてくれたのは、うん、ひろちゃん、はい、ですね、そうそうそう、で実はその私の今屋号があるんだけども、うん、その屋号を考えてくれたのもひろちゃん、忘れとったそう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 、そうだからね、いろいろ本当になんか、うん、あの人を盛り上げるのが上手ですね、で私以外にもいろんな人をサポートとかしてると思うんだけども、うん、はい、他にどういうサポート業とかをしてるのかな。そうですね、今は小料理屋さんとか、うんうん、あと川村バンドさんとかですね、あとお香の先生とか、うんうん、その都度ですね、あの化粧品関係の方とかやらせてもらってます、うんうんうん、はい、それはあのひろちゃんにお仕事をお願いしたいなとかって、うんうん、もし思った方がいた場合は、うんうん、どういうふうにあの連絡を取ったら、あのメッセージいただけたらホームページからですね、あ、ホームページから、はい、後で案内があるんですかね、はい、うんうん、じゃあ次の方行ってみます、はい、B、さあというわけでですね、まあ、ここからが本題になるんですけど、今ひろちゃんは17ライブで、ね、うん、ライブ配信をしてるんだけど、もうすぐ1年、そう、もうすぐ1年、すごいね、うん、おかげさまでひろちゃんがねライブ配信を始めた時は本当にびっくりして黙ってたからねそう、いきなり始めてたからちょっと言いなさいよ私にって、あのそうそうそう思ったんだけど、うんうん、あのどういう配信してるかとか教えてもらっても、うんうん、そうね、うんうん、あのもともとその私あのエステのサロンをしてた時に、うんうん、お客さんのあの持つイメージと自分が思ってるイメージがだいぶ違ってて、なんか本当の自分ってなんだろうってすごいあの探求して、マインドフルネスとか、うん、あの心理学とかすごい勉強したのね。へえ、うんうん、であのそういったのが結局今仏教にたどり着いてて、仏教、うんうん、後であの紹介するんだけど、なんか難しそうだよねでもね、それであの仏教とか、うんうん、あのカウンセリングとかやったんだけど、うん、すごい敷居が高いっていうか重たいから、うんうん、あのもっと軽い感じでライブ配信とかでそういうのが伝えてないなと思ってやったんだけど、うんうんうん、まあ、今ね結局あのスナックみたいになってるスナックみたいな配信になってるんだけどあのそうね、うん、なんかなんだろう、スナック、そうね、小料理屋にもちょっと近いような気もする、私も見ててうん、うん、料理しながらね、そうそう、いつもキッチンに立って配信してるよね、うん、そうそうそう、うん、リスナーさんとはどういう話をしてるのリスナーさんとは、まあ、なんか世間話なんだけどね、うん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 、あのやっぱりコミュニケーションを取るのがすごい苦手な方とかが多いので、うん、まあ、そのお話を汲み取ってみたりとか、うんうん、また恋愛トークとかね、へそういうのをよくやってます恋バナ、恋バナをしてます、大人の恋バナ、大人の恋バナを悩み相談をしたりとか、うん、聞いたりとかしてるってことなのかな、うん、そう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 、でそこにあの仏教的な考え方とかをさりげなく実は入れてんだけど、うん、へなんかもだいぶあの、うんうん、なんていうの、雑念にまみれた枠になってる雑念だらけだ雑念だらけに、もう結構ね、結局、うん、あのそういうの学んでもこの世で生きていかないといけないから、うんうん、まあ、それをどういうふうに落とし込んでいくのかっていうのが大事かなと思ってて、うんうん、まあ、一応さりげなく盛り込んでるけど、うん、誰も気づいてないと、そうなんだその来るリスナーさんの反応とかはやっぱり、うん、なんていうかな、変わってくるのかな、その最初、うん、まあ、ひろちゃんに興味を持って話してた人が、うんうんうん、まあ、仏教の話とか心理学の話をさりげなく落とし込んで、うんうん、まあ、返していくわけでしょ、そうね、うん、そうするとリスナーさんってなんかこう様子が変わっていったりとか、うん、そういう感覚ってあるのかな、うんうんうん、なんかね、やっぱお話しするのがすごいあの文字だから大変だと思うんだけど、うんうん、伝えるのがすごい上手になってきてるなっていうのが、1年やってて変わってきたなってすごい私から見てて思う方が結構いらっしゃって、うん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 、面白いなと思って、うん、なんか不思議なことに私がこう見てると、うん、やっぱり仏教とか心理学とか、うんうんうん、興味のある人が自然とこう引き寄せ、うん、来てる来てるなんかね、うんうんうん、
そんな気がするよね。そうね、結構そういう話、深い話、ね、される方もいらっしゃるし、うんうんうん、まあ、でもあくまでもやっぱ楽しくね、うんうん、日頃の生活に基づいたことをさりげなく伝えていきたいなと思ってます。うんうん、個人的に悩みに、そう、あの悩み相談に乗ったりとか、そういったこともあるのかな。うん、今ほとんどしてないかな。うんうんうん、だからちょっと気づいてほしいから、私が答えを出すのはちょっと違うなと思って、なるほど、思ってるかな。そっかそっか。うん、でちょっとあの写真の方なんだけども、はいはい、このお玉はお玉はね、あのサッティが最初師匠だったからあのすごいね、かぶり物とかさ、いろいろね、コスプレとかもやってんだけど、そうね、私はもう料理ライバーをね、やってるからですね、うん、お玉をどこでも持って、お玉を振り回しながら配信するっていうスタイルでやってます。今日持ってきてないけど今日は持ってきてない、今日忘れちゃった外に行くときもお玉を持ってるみたいな ね。そうね、博多駅前でやったね。やったね、この時かなこの時、ね、この時はこれ博多駅前だよ ね。そう、一緒に配信してね、うんうん、お玉持ってたよねそうそうそう、うん、お料理配信ということで、夕方朝夕6時半朝の6時半からやってるの配信、うん、お弁当作りながらね、すごそうそうそう、すごいな。ひろちゃん的にはライブ配信を始めて、うん、まあ、1年ぐらいになるんだけど、うん、あのやってみてどう？ライブ配信なんか楽しい、うん、楽しいかな、うんうん、まあ、いろいろあるけどさ、うんうんうん、なんかね、今まで知り得なかった人と知り合っていけるっていうのはすごい楽しいと思う、うん、それはめちゃくちゃわかる、うん、価値観も変わってくるしね、うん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 、人との付き合い方もどんどん広がってくる感じがするかな、うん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 、そうそう、なんか、まあ、普通だと、うん、会社の同僚とか、うんうんうん、学生時代の友人とか、うんうん、まあ、そういったあのコミュニティの中でこう生活してるけど、うん、ライブ配信をすると、うん、ボタン一つ押すだけで、うん、もう日本全国の人とつながれるし、うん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 、本当にこう親密っていうかな、その配信上でね、うんうんうん、なれるところは面白いところかなって。そう、ね、うん、そう、だから私もいろんな人に出会って、うん、あのわあ、なんか知り合えてよかったなっていう人がこう各地にいるので紹介したいっていうのもあるんだよね。ひろちゃんもそんなとこはあるかな。こちらがひろちゃんのプロフィールの、あのQR コードかな、はい、17ライブの QR コードなので、うんうん、アプリを入れて私に会いたかったらこちらの方からダウンロードしてみてください。よろしくお願いします。お願いしますさあ、じゃあちょっとね、次行ってみたいと思います、うん、ピッ、あ、これはガチな方、そういうことでこれはガチな方、これはガチな方これはね、あの、うん、大体私がその仏教は禅の哲学っていうのをベースにしてて、うんうん、お坊さんの師匠がいて、お坊さん、お坊さんの師匠に教えてもらいながら一冊簡単な本を、うん、あの読んでます、うんうん、でこちらはあのどなたでも参加できて、あの、うん、Facebook の方から、新薬禅マインドビギナーズマインドっていうのを検索していただいたらページがありますので、ほうほう、あのできたらメッセージいただけたら助かります、はい、本をみんなで読み合う、うん、そうそう、あの一章ずつ読ん で、うん、でそこについてどう思うかっていうのを話していくんだけど、うんうん、あ、そう、師匠はめちゃくちゃ頭が良くてすごい人なんだけど、私はそれをいかに日常生活に落とし込んで、こういうことがあったんですけどどう思いますかみたいな感じの、うん、なんていうのかな、緩和剤みたいなところのポジションで思い出してもらってますね、うんうん、じゃあひろちゃんここの一応スタッフっていう形で、そうだね、まあ、一緒に主催って感じ、うんうん、動いてるんだね、うん、こちらは一応無料で、一応投げ先生なので、うんうんうん、お伏せでね、お伏せかさせていただいてる、うんうん、まあ、あのライブ配信もね、うん、あの投げ銭だけど、うんうん、同じとこかなと思ってて、うんうんうん、どなたでも参加できるので、うんうん、ちょっと気持ちが楽になりたい方とか、うんうん、本格的にやりたい方はこちらの方に来ていただけたらいいなと思います、うんうん、はい、なんか感想とかはあるのかな、参加された方の、うん、なんか反応とか。そうだね、うん、割とあのちょっと病気の方とかもいらっしゃるんだけど、うんうんうん、やっぱその考え方が変わってくると、うん、あの物腰とかも変わるし、すごいね、うん、生き方が楽になっていらっしゃるなっていうのはすごい感じてるから、うん、いいなと思ってる、うん、私もね、読書会って参加したことがあって、うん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 、やっぱりなんかこう自分と向き合う時間とかっていうのも、うんうんうん、なかなかやろうと思わないと作れないから、そういう、まあ、環境に身を置くとか参加してみるとかってすごくいいよね、うんうん、そうね、うんうんうん、なんかやっぱりその自分のこう凝り固まった考え方っていうのがあるから、うんうん、なんか新しい知識を入れるっていうのは、うんうん、一つね、変わっていく手段になるんじゃないかなって思ってる、うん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 、
その本は決まってるの？うん、本は決まってる。このね、新薬ゼンマインド、ビギナーズマインド、ビギナーズマインド、読まなくてもあの、うん、みんなで共有するので、うんうんうん、参加はできますので、うんうん、はい、大丈夫。Facebook から、そうね、Facebook から、うんうんうん、毎月第1、第3月曜日の8時から、うん、9時半まで夜ですね、やってますので1時間半あるんだね。そうそう、うんうんうん、です、です。ぜひ興味がある方はよろしくお願いします。ちょっと難しい感じがねするかもしれない。ちょっと私はね、あんまり仏教のこととかわからないから、さっきも言ってたようにちょっと敷居が高く感じるっていうかな、あるんだよね、だからちょっと聞きたいかな、もっとこうなんていうかな、具体的にどういうことをこうなんていうかな、読んでいくっていうか、教え、教え教え、うん、なんかまあ結局、ライブ配信と同じなんだけど、その本当あるがままでいいんだけど、今まですごい頑張っていく社会だったじゃない、昭和とか特に、そうだね、それでそういうものが価値があるって思ってた時代から、やっぱ時代って今変わってきてて、本当その人間性とかありのままの自分っていうのが大事だなと思ってるから、まあ、それが学べるって思ったらいいかな。なるほど、ざっくり言うと、なんか自分のことって分かってるようで意外と分からなかったり、認めたいけど認めたくないとか、なんかいろいろこう気持ちの、なんていうのかな、まあブロックっていうのかな、あったりするよね。まあ、両方ね、あっていいって感じかな。白黒つけずに、まあ、ちょっとグレーがあるのが、まあその仏教とかいう感じ。なるほど、まあ、できるだけ中立の位置を、自分が客観的に見るっていうポジションを取っていくって感じ、自分自身をそういうふうに見ていくってことかな。偏りとかをね、気づいていくって感じかな。結構私も偏ってそう。そうそうかなそんな気もする。そう、でも今のままで十分素敵よ、本当いや、まさかね、本当にね、そのひろちゃんも私も、まあ作業療法士っていう仕事、まあ私はもう今現役は退いているけど、ひろちゃんまでやっててね、作業療法士じゃないことでこうやって一緒にお仕事したりだとか、ね、絡みがあるっていうのはなんか不思議な感覚、まあ、でもなんかさ、結局人前で話す仕事とかね、そういうの全然抵抗がない職種ではあるから、 そうね、まあ、それが結びついてるし、無駄なこと何もなかったなってやっぱ思うね、本当ね、いや、あの作業療法士って仕事をあんまり知らない方も結構、まあ、いるのかなって思うんだけど、ね、あの医療業種の中で結構特殊かなって私は思ってて、そうね、さっきはね、あの精神科とかがね専門だったけど、そうそうそう、ね、私はもう体の方が主だったからね、そうね、なんだろう、どう特殊って言ったらいいのかな、なんていうか、作業療法士は、その、まあ、患者様対象の方に、冒険をさせる、なんていうかな、そういうお仕事なのかなって私は思ってて、なんかその、まあ怪我とか病気とか、そういうことがあって、まあ私たち出会うわけだけど、そこで自分の生活に制限をかけるんじゃなくて、病気になったからやめときましょうとか、ちょっと保守的になるんじゃなくて、まあそういう状態になってもどうやったらなんかもっともっと楽しく生活できるかとか、まあ、そういうことを積極的に考える職種っていうかな。そうだね、なんかもうその病気になったらそれが自分の全てみたいな考え方に、ね、なっちゃうことがあるけど、それ単なる一部だよっていう感じで、もうそれはもう個性みたいな感じでね、捉えていく仕事かなと思っててね、なんかそういうことをなんかこう、ね、18歳の時から一緒にね、学んできて、それで今こうやってね、配信者としてもつながってるっていうね、まあ、それがね、あったからもう伝えたいことって多分一緒なのかなと思って。そうだね、いや本当に本当にそう思います、じゃあちょっとね、次、これさ、サッティのそれ何なのさ、こちらの番組はあの提供がありましてですね、株式会社 AC デザインの赤瀬さんからですね、応援していただいております。この赤瀬さんはあの17ライブの中で、銀ザックさんっていう名前でですね、お絵かき配信をあのされてます。これね、あのコピックアワードって言って、コピックっていうマーカーがあるんだけども、まあ、それの、 あの、まあ大会っていうかな、
それにね出されたこれ作品なんですが、すごいですね。そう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 、あのマーカーでね東京書かれてる、いつもね本当に親身になって応援していただいてます。赤瀬さんありがとうございます。ありがとうございます。さあそういうわけでピあれもうこんな感じですか。はい、ちょっとまだなんか予告には早い気がするのでひろちゃんの話をもうちょっと聞きたいな。うんうん、どうしましょうかね。なんか PR したいこととか、うんうん、今日はね特にそのライブ配信の話を ね、うんうん、したいってことで、うんうんうん、あの話だったんで、うん、そうだね、うんうん、あの結構うちに来るリスナーさんは、うんまあ、平均年齢は56歳ぐらいの男性の方が多い。あ56歳、うん、6歳ぐらい、うんうん、で、うんうん、あの結構寂しい思いをね、うん、されてる方とかね、うん、あのいらっしゃるので、うんうん、あのまあ皆さんのね、うん、よりどころになる場所にねなれたらいいなと思ってますので、うんうん、あのバーチャルスナックですけど、バーチャルスナックぜひ遊びに来て。でも飲んでるよねひろちゃんはね。あ飲んでる、飲みながら話してる。あのそれね本当羨ましくて、17ライブはお酒飲みながら配信しても大丈夫なんだよね。TikTok ダメだからね。そうそうそう、ダメだからね。そうそうそう、そう前は飲んでたけどね。前はね。そっか、なんか、うん、ね、あの人の話を聞くのもひろちゃんすごい上手だし、うん、なんかやっぱり話を聞いてほしいっていう風な感じで、うん、みんな来るのかな、うん、そう ね、男女問わず、はい、男女問わず。でも平均は、うん、56歳の男性なんだ。まあ、そうだね。年を聞いてしまいました。平均を取ってるところがひろちゃんっぽい。そっかそっか、うんうん、ね、女性も多かったりするのかな。女性はまあ2割ぐらいじゃないかな。8割方男性って感じかな。2割もいないかもしれない。1割ぐらい、うんうんうん、どういう人に来てほしいとかってあったりするのかな。そうだね、コミュニケーションが苦手って思い込んでる方、うん、私も聞き取れないこともあるんだけど、うんうん、あの話す練習とかして、うんまあ、その実際のリアルじゃない世界だけど、あのリアルな世界で本当に幸せになってほしいなと思ってて、うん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 、それを婚活につなげるとか。なるほど。実際の出会いの場にどう持っていくかとか、うんうんうん、なんかそういった感じでね、あの使っていただけたらいいなと思ってます。うんうん、配信上でコミュニケーションを少し上手になって、うん、そうそうそう、それをリアルの世界に、うん、まあ生かしていくみたいな。そうだね、うんうんうん、上手な方もいらっしゃるけどね、うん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 、そうだね。そういうふうになんか幸せを、うんまあ、導くための通過点的な、うん、そうだね、うんうんうん、スナックなんで。スナック、そうだよね。スナックなんでね。水のように、水のように流れ流れ、私もどこに行くか分かりませんけど。ひろちゃんが今後やっていきたいこととかってあったりするのかな。今後やっていきたいことは世界平和ですね、うん、おすごい。いやいや、もう個人個人が、うんうん、あの自分が満たされてるってことを知って、うんうん、お互いのことを認め合っていけば、うんうん、一人ずつが幸せになれると思ってるので、うんうん、あのもう一人一人のリスナーさんを大事にしたいと思うし、自分も大事にしたいし、うんうん、それがみんなね、こう思いやりがね、うん、広がっていけば、うんうん、まあ、世界平和になるんじゃないかなって思ってる。まずはここからだよね。まずはこの自分からね。自分からだよね。意外と自分をあの後回しにすることとかさ、うん、あったりするよね。でも本当はここからなんだろうね、そうそう、きっとね。そしたらもう全てがうまく回り出すなと思ってて、うんうんうん、私もそれやったから、もう付き合う方も変わったし、うん、お仕事とかもね、いただけるようになったから、うんうんうん、ぜひ心を整えるとこから向き合ってほしいなと思ってます。うん、はい、本当そう思います。私もね、20年間作業療法士やって、うん、まさか辞めてライブ配信でね、うん、仕事になっていくとは思ってなかったんだけど、うんうん、意外とその自分の好きなことをやってると幸せなことがどんどんこう降りかかってきたりしてね、うんうんうん、すごいミラクルをね、さっきはいっぱい起こしてるからね、最近ね、すごいミラクルがね、いろいろ起きてるから。ちょっと話していいのかな。どうぞ。吉本の芸人のね、この間、ね、鬼越さん、鬼越トマホークさんとね、うん、共演させてもらったりとかですね。面白かったね。じゃあちょっと私の話もさせてもらいますけど、うんうんうん、私は TikTok の方でねライブ配信をやってまして、まあお昼の時間がメインですね。11時から13時の間がメインでパフォーマンスの配信をしてます。なりきりライバーってことで、うん、いろんな暴走族に扮したり、そうね、総長がね、皆さんご存知と思いますけどね、長崎軍艦島連合の総長になったり、
あとなんだっけ、竹内まりや。竹内まりやはね、片面まりやっていうキャラで ね、とかやってたりね。あとはまあそのハウンドドッグの大友康平さんをやったりとかさまさかね、黒柳徹子さんをやったりとかいろいろいるけど、ね、そう、いろいろね、まあエアロビクスのね、私は先生も今もやってるので、うん、やっぱりこう体を動かしながら人と喋って、うん、歌ったり踊ったりっていうのがすごい得意だから、まあ、そういうのでねやってますので、うん、よかったらね皆さん TikTok の方、サッティでひらがなで検索していただきますとすぐに出てきますので、ライブ配信見ていただいて、そしてぜひコメントで話しかけてもらえたらと思います。よろしくお願いします。告知することはひろちゃんは他にないですか？そうね、私はサッティと配信の仕方がちょっと違って、主に雑談配信なんだけど、まあ、いろんな、ね、配信の、ね、仕方があるよね。さっきの銀座くさんはね、お絵かき配信とかされてるし、まあ、そうやってまたね、皆さんの興味があることとか、世界がね、広がってたらいいなと思ってね。いや、本当に、なんか出会いがどんどん広がっていくのがライブ配信の本当いいところ、だし、急速に、ね、そうそう近くなれるっていうところが面白いところでもある。そうね、私ね配信するようになって、ちょっと表に立つような広報のねお仕事とかもさせてもらえるようになったから、そう不思議だなと思ってね本当にびっくりしてるの、ね、だから私最初、ひろちゃんの魅力をプロデューサー気質って書いてたけど、まさかひろちゃんが前に出て、仕事をする人にこう変わっていくと思ってなかったから、でもそれがすごい合ってたんだよね多分ね、苦手と思ってたんだけど、あなんだっけクラブハウスか、クラブハウスがね、コロナ禍ですごい流行ったから、それで表に出てね話すのがなんか慣れてきちゃってね、意外と得意なことに気づいちゃった、だからねそう思い込みみたいなのがね、手放すのってやっぱすごい大事だなと思ってるから、ある意味やってることは一致してるのかなと思ってるんだけど、そうだね、その、ちょっと形が違うだけでね、いや確かにそう思う、ぜひ皆さん17ライブで、ひろみちゃんだっけな、ひろみで大丈夫、ひろみかなで検索してください、ひろみで検索、よろしくお願いします、というわけで、告知をしたいと思います。次回ですね、次回の告知したいと思います。さあ、いろいろなですね、私のこう周りの素敵な人を紹介していくこの番組なんですけど、次回もですね美人がやってきます。次回はですね、今回ひろちゃんは福岡からだったんだけども、なんと東京から来ます。楽しみだね、はい、福岡出身で、今東京でですね鍼灸整体師として活動している、美人セラピスト、今までにない新感覚の鍼灸整体ができる美人セラピストということでですね、次回もぜひ楽しみにしていてください。よろしくお願いします。お願いします。というわけで、サッティのそれなんなのさ、これでエンディングにしたいと思います。バイバーイ。